こんにちは、ひとめです。今日は2021年の6月の8日ですね。6月の8日になります。今日も非常に暑いですね。30度ぐらいはいってるんじゃないかなと思うんですけれども。今日6月8日ということでですね、ダイエットしてからちょうど2ヶ月目になるんですよね。で、1ヶ月目は 4.4 キロマイナスだったんですけれども、2ヶ月目は停滞しておりまして、で、この4日間ぐらいね、またちょっと体重が若干減りまして、今日が火曜日なんですけれども、土曜日に朝と昼は何も食べずにですね、ドリンクを少し、プロテインとか入れたドリンクを飲みまして、それで夜は普通に食べたんですよね。そしたらその土曜日の日は、マイナスの 0.9 キロでした。で、次の日日曜日は朝は、抜いてですね、ドリンクにして、昼間は家で食べて普通に、普通にですかね。で、夜も少し、夜は外食でしたね。外食して、軽く食べまして、で、その日は 0.2 キロ減ということで、で、昨日の月曜日は断食ですね。昨日の月曜日と今日がもうラストスパートなので、またプチ断食をしまして、今回はですね、酵素ドリンクは使わずに、やはり酵素ドリンク、少なくともですね、糖がやっぱり 糖質が入ってくるっていうのもあるので、それをもうちょっと抑えたいなと思って、甘酒の薄いやつっていうんですかね、1本が 350ml 入って 24kcal カロリーっていうのがあるんですけども、その甘酒のちょっと薄いやつをプロテインとかで割ってですね、で飲みまして、ほぼそれを1日2回ぐらいか2回ぐらいですかね。で、朝は、朝もちょっと甘酒少しと、いろんな粉物を混ぜて飲んでますね。プロテインとか、クロゴっていう古代食クロゴっていうのがあるんですけども、それを少し取って栄養補給して、で、昼と夜はもうドリンクだけっていう感じにしまして、で、昨日が 0.7 キロ減で、で、56.9 キロですかね。1ヶ月目が終わったところで 58.5 でしたので、56.9 ということで、そんなに減ってないんですけれども、1.6 キロ減ですかね。その1ヶ月で、次の1ヶ月で。っていうような感じで推移してますので、今日、あともうちょっとね、減らしたいなというのは正直あるんですけれども、昨日はちょっとね、やっぱり筋肉が少し 0.2 キロかなんか、あくまでこれ概算というか、体重計のね、計算なので正確ではないと思うんですけれども、若干やっぱり筋肉が減ってた感じですね。で、 56.9 キロでしたので、今日8日ということで、今日の夜測定して一応2ヶ月目終了ということになります。もうちょっとね、下がってほしいなっていうのがあるんですけども、目標体重は一応 54.5 キロかなということなので、今56キロ台ようやく入ったので、もうちょっとなんですけれども、そのあたりをね、見て、あとは筋肉をしっかり、つけていきたいなと。だから、その後ね、ちょっと少し体重は増えてもいいかなと思ってるんですよね。54.5 が一応目標としましたけれども、一度 54.5 までは頑張ってみて、その後、55、6キロぐらいまでだったらいいかなというふうにちょっと思ってます。筋肉を増やしてですね、筋肉を増やした上でそれぐらいの体重、60までいかなければね、いいのかなというふうに思ってますけれども、筋肉をつけるともう少し60近くまで体重になるのかもしれないんですけど、ちょっとそのあたりはね、やりながらしてみたいと思うんですけれども、そんな感じで今推移してます。ですから、
行錯誤ではあるんですけれども、体重はですね、思った以上に、減らすのがね大変だなっていうのを今回実感しました。初めてこうダイエットって意識してやったんですけれども、そのあたりをね、ちょっとまたいろいろ勉強しながら、食生活を見直しながら整えながらですねやっていきたいなというふうに思っています。また2ヶ月目結果出たらですね改めてお伝えしたいなと思います。今回は以上になります。ありがとうございます。